琴桜取組中にヒヤリも調整順調、滑って土俵に埋まったかと思った。大相撲の大関、琴桜26が3日、千葉県松戸市の佐渡ヶ嶽部屋で小結、大栄翔と計13番取った。相撲を取っている最中に左足首を痛めたのか、足を浮かせて苦悶の表情を浮かべ、ヒヤリとさせる場面があった。だが約3分後には土俵へ戻り、そこから7番連続で取り、組み止めて一気に寄り切る鋭い出足も見せた。大事には至らず、全然大丈夫と強調。足が滑って土俵に埋まったかと思った。びっくりしただけと説明。夏巡業中は腰痛で十分な稽古が積めなかったがその分取り返すというか、もう一回やろうと思ってできたと調整は順調。秋場所、8日初日、東京、両国国技館へ調子を上げてきた。